皆さんこんにちは、しほチャンネルのしほです。今日は最近ハマって使っている時短クレンジングを紹介します。それではスタート。はい、ということで今回は最近とってもハマって使っていて気づけば毎日手が伸びてしまっているそちらのデュオのクレンジングバームです。こちらの商品はアットコスメ第1位を8年連続受賞していたりとても有名なのでもちろん知っていたし、コメントでもいいですよとおすすめされていたこともあり気になっていました。こちらはクレンジング、洗顔、角質ケア、マッサージケア、トリートメントの5役が一つのバームに入っているバームタイプのクレンジングなんですが、1個でね5役って正直私は本当かなっていうのがあったんですけど、使ってみたらとっても使用感が良くて早速気に入ってしまっています。今日は実際にクレンジングをしているところをお見せしていこうと思います。まずバームを付属のスパチュラ山盛り1杯分すくい取り、顔全体になじませ円を描くようになじませていきます。固形のバームの中にはたくさんのナノカプセルが入っていて、優しくなじませることでとろけていきます。溶けているのに液だれがしないのも素晴らしいです。そしてまつエクにも使用が可能なのでマスカラをたっぷり塗る私は、普段まつげだけ別でオフをしていたのですが、一緒にスルンと落ちてくれるのが本当に楽で、この楽さから抜けられなくなっています。優しくマッサージしながらメイクをオフをしていったら洗い流します。こちらはダブル洗顔不要なのでこれで完了です。本当に時短で眠すぎる日や忙しくて疲れている日には本当に助けられています。汚れがしっかり落ちるので毛穴が目立たなくなったり、肌に透明感が出てきた気がします。洗い上がりもメイクや毛穴汚れをしっかり落としてくれているのに、贅沢に配合された美容成分のおかげでしっとりしていて突っ張りを感じないし、乾燥肌の私でも冬の乾燥するこの時期にも安心して使えているし、今スキンケアをしてきたんですけどスキンケアの浸透も良くなった気がしています。私の動画を見てくださっている方は子育てや仕事をしながら家事をしている忙しい方が多いと思うので、時短で美容ができるのはとても嬉しいなと思います。ということで今日も見ていただきありがとうございました。この動画が少しでもいいなとか楽しんでいただけましたら、ぜひ高評価ボタンとチャンネル登録もよろしくお願いいたします。インスタグラム、ツイッターもやっておりますので、ぜひそちらもフォローしてください。それでは、バイバーイ。